5月30日生まれの君へ、誕生日おめでとう。いい子の仮面を取ってしまおう。君の本音は周囲には認められないかもしれないけれど、君が思っていることなら、それは一番大切なことに違いない。君以外の誰がその思いを表せる？人の顔色を伺わないで、はっきりと言葉にしてごらん。君は浄化され、暗い闇や重たい荷物から解放される。ただ光に向かって歩いていける。過去の思い出がそんな君を追ってくる。名残惜しげに君の背中を叩く。けれど気にすることはない。振り返らずに進もう。きっぱりと断ち切ろう。淡い幻想や中途半端な思い込みは捨てる時だ。君の愛は宇宙に託そう。そして明確に自分の意思を表現するんだ。気に入られようとか愛されようと思って歪ませてきた君の心と笑顔を元の美しい形に戻してあげて。大きな変化が現れる。君に本物のプレゼントがやってくる。心の時計はぴったりと宇宙の時間と揃う。大きな花束を持って幸せが、今は想像もつかない大きな幸せが君に手渡されるだろう。心と体が調和した君は唯一無二の素晴らしい存在だ。